ついこの間1週間前にシーソースタンディングを覚えたわけなんですが、その1週間後すでに段差にフロントを置いた状態の両輪ホップの実現ができています。これがワクワクバイクトライアル広場の現実なんですよ。恐ろしい、イエイ、すごい上達、すごいね。そこまで覚えるのにさ、ほんと3年かかるやつはいくらでたくさんいると思うよ。1週間で巻き上げたね。巻き上げた。ああ。だって今これ3回目だよ。その前できなかった。でちょっとああだこうだって目す、ああだこうだ、あれできた、目離した瞬間ああいい足、足首がねちゃんと躍動してるよね。それさえ覚えちゃえばいいんだよ。一日でそれを覚えて帰る人も少ないよ。さっきの柳さんもそれから始めたんだ。オッケーオッケーオッケー。でじゃあこう走ってきてポンしてるもん、うん、動いてまっすぐ、ペダルまっすぐを作る。ペダルまっすぐ大事よ。そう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 。でその時点でね飛ばなくていいから、まっすぐ走りながら足首でビョンビョンすんの。そうそうそう、それをまずで、そう、うん、今はねまだやんないの。もっとスピードつけて、スピードつけて平らにして、ふわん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 、そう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 、ほらもう浮いてるじゃん。そういうことで今度はリアだけ浮かして、リアだけだね。リア、うん、リアを浮かすの。ポンポンポンで、前は浮いたでしょ。前は浮くね。もうリア浮くから、はい、じゃあやってみます。はい、じゃあちょっと見てて。なんちゃないんですよ。これが手の下に接地点があると思えば、手の上に肩が来ると、手の上に肩が来ると BB の後ろに人はいないの。だから重量はどっちかというと前寄りなのね。でブレーキを離してこのまんま、っていうことは最初から後ろに荷重をかけてないの。最初から前に乗ったまんま、後ろはつっかい棒で、つっかい棒を足首で踏んで飛んでるだけなの。いきます。手で押してるわけじゃないの、ね、ないの、足首なの。でつまり人間はもうここから接地点からハンドルの上で全部ここに重心を預けちゃって、棒のようにもたれかかっちゃって、もうそれだけなんですね。それだけどうこうしてない。あ、実はね、ほんのわずかにハンドルを押してる。わずかにチョンチョンチョンって、あの足首がポンって飛んだ時にポンっていう感じで押してはいるんだけども、実は一番大事なのは足首だけだよ、ね、要するにアキレス腱のバネ、重量はもう前のまんま、足首が躍動すれば、でこれゆっくりやってるからフラフラするけど、スピードを出せば安定するから、絶対今できる、絶対できる。乗っちゃってください、転ばない。僕持ってる。ブレーキ握って。今はね。で、恐れて尻を引かない。かかとを下ろす。で、手の上に肩。で、これは垂直棒。で、これで足首だけでリアを浮かして、ポンポンポン。
そうそうそう。あ、全然重くないでしょ。はい、軽いでしょ。何でもないんだよね。でこれは今僕が手で持ってるけど、はい、走ってる時は転ばないよね。そうですね。だからみんなできるの。ああ、感動何でもないんだよ。全然雲の上のテクニックじゃないの。押したり引いたりっていうのはいらないんですね、うん、ないないない。最初から前に乗ってりゃいいの。ここにいるだけでいいんですね。いいの。そう、足首だけでいいの。ほら、なんでもない。じゃあ走ればできるよ。あ、走っちゃって、ダーッとスピードつけていいよ。できる。クランク水平、かかとを下ろす、かかとを下ろす。 OK、 できる。ほら、できた。リア浮いてるよ。なんちゃないっしょリアなんかいつだって浮くし。 OK、 OK。 今のね、いいところはね、1,2 の2でやってるからうまいの。1のバウンドを使って、はい、つまりこう感性をつけたわけよ。リズムと振り子運動みたいな。1,2って飛んだじゃん、はい、あれがうまくいって必ず浮いてる理由なの。あ、でポンポンポンって僕は上げてみせたけど、はい、1,2,1,2 の方が飛びやすいのは確かよ。つまりその手前のなんていうのかな、動作の確認が重要だったんだね。うん、うんうん、いいいいいい感じ。いけるよ、いける。うん、イメージ作りができてる。もう全然違ってきちゃってるよ。すごい軽やかだよ。まっすぐ走る。イメージ通り。リラックス。オッケー。オッケー、オッケー、オッケー。全然後ろのタイヤにしゃがんでないところが素晴らしい。前に乗るのって怖いんだよ。で前に乗れるからこそリアに重さはないんだよ。もう乗ってる位置が大事だったの。勝手に上がってくれるんですね。つまり踏んだ反発をもらうことが大事なのであって、それのためには、リラックスが大事で、何が中心点なのか、そういうことを知ることの方が大事だったんですよ。で間違った方法、最初に言ったのは後ろのタイヤにしゃがんで後ろのタイヤでジャンプするお相撲さん、はい、どっこいしょなんてやってたんじゃ間に合わないの。これはね、なんていうのか、持ち上げる感覚じゃないんですよ。そうですね、踏んで抜くんです。ここ、とってもね、初めての人には重要な動画になってると思う、はい、あんまり顔映んないようにね、下の方映してるのよ一応遠慮してるから面白いですね、これ。っていうかね、あの理論を知って、はい、うまくなることって面白いです。自分でこう一人で考えて、うん、たどり着かない。考えてるのと全然動きが違います、ね、うん、難しい。それは難しい。 OK、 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 OK。 もう一発も外さねえじゃん。必ず2回目には浮いてるじゃん。これを一回一回できると、そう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 、連発で打てるといつでもできるっていうことになるよね。助走がいらないわけだ。でもね、ここまで1日っていうか、ほんの1時間、はい、ここまで来ちゃうんだよ。ここ来ちゃったが早いよ。そうですね、うん、 OK。 で、ここまでできちゃうとだ、はい、あれができるんですよ。ブレーキを握ってポン。ブレーキを握って、はい、やります、はい、イメージ、まあ、何だってイメージだから、見ちゃえば速いっていうのはもう分かっちゃったじゃん。走ってきて、あ、紐大丈夫ですか。あ、こんくらい大丈夫です、はい、走ってきてブレーキを握っ
ってポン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 、これはここまでできます、今できます。あ、紐の注意ありがとう、縛ります。紐で怪我する人を見てるので、うん、これねベルクロもついてんだけどね、2本指でバーンと握って、そう、ほらできた、切らない切らない、つまり傾いたり切ったりしてる時には、はい、技に入れないと覚えて、はい、まっすぐ、まっすぐを作ることが一番難しいんです。まっすぐっていうテクニックがあるのに、はい、フロントホップ教えてくださいって言うんですよ。そうじゃなくて、まっすぐっていうテクニックがあって、まっすぐを理解しないと、つまりハンドルが切れてないこと、自転車が傾いてないこと、クランクが水平であること、こうなってたんではできない、左右の足の膝の角が変わっちゃうから。縦でさえスタンスって右と左って違うでしょ、だからせめてクランクの水平だけは出てないと、これがまっすぐっていうやつなの。で、まっすぐさえ作っちゃえれば、まっすぐが理解できれば、すべて技はもう自分のもの。で、今で言うと、まっすぐを作ったら、とにかくブレーキを握れば、その手前のテクニックはさっきもう全部教えてあるじゃん。とにかく、走ってきてまっすぐしたら握る、はい、握ればさっき教えたテクニックはもう体の中にオートマチックで入ってるから、うん、始まるから、まっすぐまっすぐまっすぐ、 OK、 できる、ほらできた出た。そこまでできると、はい、あの有名なダニエルが目の前だよ。じゃあやってみせようか。こう走ってくるじゃないですか、はい、ホッピングっつうのは高く上げる必要がないじゃないですか、はい、でもって走ってきたらでっかくジャックナイフしてでっかく前を上げると、これってダニエルの始まりでしょ、はい、あ、ミリーが歪むっていうことは、何を覚えればいいのか、まっすぐを作ること、まっすぐを作ってこのホッピングを理解しちゃえば、ダニエルまでは坂道を転げ落ちるがごとく、はい、あっという間に。ただしここにゴムのブレーキがついてるの、滑る、で怪我しちゃう。でディスクブレーキは金属のパッドで金属のディスクを握り込むん で、これ優れてることにディスク台座がついてるよね、はい、そうですね。でもディスクホイールをいいのを1本買うと3万円、3万円、6万円、6万円かけてここにクランクセット、フロントフリーセットをつけて、どうなんだろう、コスト的に合うのかな。ディスク26インチのディスクホイールが中古で安く手に入るんだったら手に入れた方がいい。ただしセンターロックのハブは買っちゃダメ。さっきのボルトで止めるやつじゃないとダメ。6本ボルトじゃないとダメで、26インチは最低限180ローターがないとダメ。せめてマグラぐらいついてないと。最低限マグラ。やっぱりあのワン、あのモノブロックっていうやつがいいんですね。モノブロックで右と左がつながってないと、はい、ブレーキオイルが漏れてパッドについちゃう、ローターについちゃう、はい、だってピストンが出っ張ったとしても出っ張ったピストンは振られるわけだ、はい、振られたら油って漏るよね、うん、でホープはね、ドットオイルの、はい、ドットオイルって分かります？自動車用とかのやつと一緒ですね。そうですね、あれアルコールに近いんですよ。あ、はい、であれ浸水性なんです、うん、
ていうことは水で洗うとドットオイルは流れて、はい、溶け取れるの。だけどもミネラルオイル、つまりエンジンオイルのようなもの、はい、マグラとかシマノはエンジンオイルみたいなものなんですよ。ついちゃうと大変、もう終わっちゃう。パッドを買わなきゃならない。ローターを煮沸しても取れないかもしれない、うん、ブレーキクリーナーでも取れないから、そんなにやっぱりブレーキだけで違う。トライアルはブレーキ命ですよ。いや、あの大怪我したくなかったら金は使っておいた方がいいかもしれない、うん、まあでも結構いけたでしょ。前後ろ上がってシーソー始まっちゃったじゃないですか。走ってきて今までは、はい、あの赤い箱にもたれかかってシーソーしてたわけだ、はい、今走ってきて自力でシーソーが始まったわけだ、はい、もう全然進歩でしょ。もっとちっちゃくやればいいか。そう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 、スパンと握って、つまり大きく大きく上げると大きく崩れるんですよ、はい、時間が長いから、うん、でわざと大きく曲げたい時に大きく上げればいいんで、で止まりたいだけだったら大きく上げる必要がないだけなんです。今結構前飛びました。だから両方できるようにならなきゃなんない。あ、大きくも小さくも。そうですね。でどっから覚えてもいいです。どっから覚えてもいいんだけども、今の流れ、今回の場合の流れで言うと小さい方が有利だなっていうのが分かっちゃう、はい。とにかく地はまっすぐ、まっすぐで着地した時に大きく振るとね、じゃあ例えばこう大きく振ったとするじゃないですか、大きく振ると体もねじれるんですよ、ね、こう、あ、はい、っていうことは小さく振った時はこんなモーションはいらないじゃないですか、はい、着地の時も、そうですね、離陸の時もっていうことは、この時にあの体幹筋力っつうもんをやむを得ず使ってますね、うん、腹筋とか、はい、背筋とか、総動員してますね、目に見えにくい足を上げる筋肉って触れないんですよ、ここに内臓があるから、うん、はい、大腿部と骨盤をつないだ大腸小腸の後ろにあるらしいんですけど、これってここの筋肉弛緩してるじゃないですか、これ全然足の筋肉で足上げてないんですよ、こっちですね、この中にあるんです、はい、でそいつがね動いてます。でそれが動かないとケツが大きく振れねえんですよ、ね、つまりこうよくよく見てるとエビとかダンゴムシダンゴムシとかエビのような動作をどうもしてるらしくて、これはホッピングじゃないですか、かかと落として。で実は飛ぶ時も大して腕力は使ってないです。使ってんのはどうもやっぱこの辺らしいです。だから老化防止にいいですよ高齢者の、はい、リハビリに向いてるんじゃないかと思います。なんであの末端部ほど筋量が減るんですよ、うん、そうですね、はい、体幹部ほど大きな筋肉があります。ふくらはぎよりも太ももの方がでかい、うん、でよくよく見ると尻の方がでかかったり、はい、で実は背中って筋肉の塊だったり、はい、するんでその辺がどうも動きますねなのでちょっと乗るとよく寝れます。そうですね無駄に疲れる感じです。無駄に最初はねいらねえ筋肉が動いちまうんですよ。でいらねえ筋肉を休ませられるようになった時が、ああ俺上手くなったな、でなるべくだったらクイックリリースレーバーもねえ方がいいです。ああもうあの普通にネジで止めてねえと、あのこのレバーで開くっていうこと自体危険だし、うん、これは輪行したりとか、はい、その場の迅速な修理とかのためのものであって、今あの
クイックじゃなくても迅速な修理できますから、こういうものをつけてる時点であんまりよろしくない。でやっぱり最低限このブレーキシューを、はい、なんつったらいいかな、これゴムなんですけどウレタンっていうの売ってます。あ、そういうなんか専用トライアル専用シューがあります、はい、で、ウレタンシューをつけるだけで激変で、あとここがねスラッジだらけなんですよ、はい、これスラッジっていうのは、まあ、多分きっと黒く、そうなんですよ、これねゴムと、うん、ゴムとアルミのネトネトなんです、だから効かない、うん、でここを放射状に傷を入れます、はい、それをサンディングって言います。サンダーで傷を入れるからサンディング、はい、で金の子でもできますけどものすごい労力が必要です、うん、で26インチの連中は全員ここに傷入れてます、20インチでもフロントにリムブレーキを使うのが今トップライダーの主流なんで、でサンディングはしますね、うん、それをするとダニエルするのがホッピングするのも楽になる、強烈に。でここついてるの偉いんだけど、ここら辺が弱すぎて多分ねこの辺で折れます。あ、この辺で、はい、この辺とか溶接の入ったところから折れます。これはね、本気でブレーキかけられるほどの強度はない。まあ当然なんていうのかな、この自転車のキャパシティを超えた時には折れますね。でもいい自転車ですよ結構。ただ油が飛んじゃってるからブレーキも効かないよね、うん、これリムに、リムにオイルがついてるってことはリムの壁面にもついちゃってるんだよ。そうですね、だから効かないんだ。でこれはあのママレモンでピカピカにしとかないと。あ、で乗ってる最中に効かなくなったら、うん、水で洗うだけでも違うよ。試合中は水で洗うし、あとウレタン臭を進めといて水洗うだけ、うん、あとねこれがねもったいないね。これもっと効くブレーキだね、このレバーが悪いから。あ、これここに支点があって、はい、うん、ここが力点で作用点ここでしょ、はい、作用点ここじゃダメなんです。もっと内側、そうです。あ、でテクトロのブレーキなんかは内側にかけられる溝がついてんけど、こいつはついてないね、うん、なんでかっていうとリベットで止めてるから、うん、でこれはチューニングの余地がない、はい、